こんにちは、学びオタクです。今回は SD ガンダム新 SD 戦国伝シリーズの人気キャラクター武者ビクトリーをレジェンド BB で制作していきます。まずはランナーの確認をしていきます。メタルガルーダのランナーに加え、武者ビクトリー本体のランナー、さらに刀の鞘や各種装備のランナーが付属しています。そして特に特徴的なのがピンクのクリアパーツ。このパーツで光の翼や刀のエフェクトが表現されています。パーツ内できらめきが施されており、仕上がりが楽しみですね。また兜のクワガタや胸のパーツは金メッキ仕様となっており、高級感のある仕上がりになっています。キット全体は9枚のランナーで構成されており、 SD キットながらパーツ数も多めでグミ応えがありそうです。 V2 ガンダムをモチーフにした武者ビクトリーは新 SD 戦国伝7人の超将軍編の主人公、新生大将軍の息子として生まれた若き戦士です。武者ビクトリーにはもう一つの強化形態があり、それがメタルガルーラと合体した姿です。これは V2 ガンダムの進化系であるアサルトバスターの要素を取り入れたまさに最強形態となっています。また彼には弟がいて、それが武者ゴッドマル。こちらはゴッドガンダムがモチーフになっています。さらに物語が進むにつれて武者ビクトリーはビクトリー超将軍へと覚醒し、結晶鳳凰の力を宿すことでビクトリー大将軍へと成長していきます。今回はその武者ビクトリーを全塗装で制作していきます。もちろんメタルガルーダとの合体も再現可能ですので楽しみにしててください。ということでパーツカットとゲート処理を終えたので仮組みをしていきます。私学びオタクは子供の頃にガンプラにはまり、そのままフェードアウト。2016年にプラモデル制作に本格復帰し、大人の財力で道具を買い揃え、ノウハウを学びながら実践し、スキルアップの過程を動画配信しております。仮組みした武者ビクトリーがこちらです。やはりレジェンド BB シリーズだけあって非常に完成度が高いですね。スタイルのバランスも絶妙で、プロポーションのまとまりも抜群。さらにメッキパーツがいいアクセントになっていて、素組みでも十分にかっこよく仕上がっています。ただやはり細かい塗り分けが必要な部分が多いので、ここをしっかり仕上げればさらに完成度が上がりそうです。塗装次第で最高のキットになること間違いなしですね。今回の武者ビクトリーではいくつかのポイントにこだわって制作していきます。まず1つ目はメッキ剥がしです。メタルガルーダのゴールドパーツの成型色が少しチープな印象なので、兜のクワガタのメッキを剥がし、塗装するメタルガルーダのゴールドパーツと質感を統一していきます。これによりゴールドの色味や質感が揃い、より一体感のある仕上がりになります。メッキパーツのままだと塗装部分と質感が異なり、ちぐはぐな印象になってしまうため、しっかりとメッキを剥がして統一感を出すことが重要ですね。兜のクワガタや刀の鞘部分、そして胸の飾りが今回のメッキパーツ。これらを早速キッチンハイターに漬け込みます。あれ、落ちない。なのでまずはガイアの薄め液を使ってみました。すると表面のクリアイエローが落ちてくれて、下からシルバーメッキが出てきてくれました。この後キッチンハイターに漬け込むことでシルバーメッキもしっかりと剥がすことができました。ガイアの薄め液でクリアイエローを除去し、ハイターでメッキ層を完全に落とすことで塗装の下地が整いました。これで他のゴールドパーツと質感を統一する準備が完了です。2つ目のポイントはつま先の鋭角化です。足のつま先が丸みを帯びているため、鋭角に加工して全体の印象を引き締めていきます。使うのはあまりのランナー、ゼリータイプの瞬間接着剤を使ってパーツをしっかりと接着し、硬化剤を吹きかけて素早く固めることで作業時間を短縮していきます。ゼリータイプの瞬間接着剤は粘度が高く、接着面にしっかりと止まってくれるため、パーツの位置を微調整しやすいのが特徴です。次に接着したランナーとの隙間に瞬間カラーパテを埋め込み、硬化剤を吹きつけて素早く硬化させます。その後ヤスリを使って接着面を丁寧に整え、自然な形状に仕上げていきます。この工程をしっかり行うことで継ぎ目が目立たなくなり、シャープな仕上がりになります。3つ目のポイントは合わせ目消しです。まずはセメント SP という接着剤を合わせ目に流し込み、力強くギュッと圧着します。接着剤がムニュッとはみ出すことでしっかりと隙間を埋めることができ、
より綺麗に処理しやすくなります。今回のキットでは兜、肩のアーマー、足の太もも部分、刀の鞘、両肩のキャノン、背中の羽部分に合わせ目があります。はみ出た接着剤部分はヤスリを使って丁寧に整えていきます。もし削った後でもへこみがある場合は瞬間カラーパテで補強し、再度ヤスリがけをして滑らかに仕上げます。この工程をしっかり行うことで合わせ目が完全に消え、自然な一体感のある仕上がりになります。4つ目のポイントは肉抜き穴埋め。武者ビクトリーには特に肉抜き穴がなかったので、いつもの手の手刀部分のみにポリパテを埋めて後でヤスリで削っていきます。5つ目のポイントはモールドの彫り直しです。まずはモールドを明確に視認しやすくするため、全てのパーツにグレーサフを吹きつけていきます。サフを吹くことでモールドの確認がしやすくなるだけでなく、細かい傷や合わせ目の処理がしっかりできているかチェックできるので一石二鳥ですね。綺麗に塗り分けるためにはモールドをしっかりと彫り直し、ラインをくっきりさせることが重要です。そこでタガネを使い慎重に彫り直しながらエッジをシャープにしていきます。この工程を行うことで墨入れがモールドにしっかり流れ込み、ディテールが際立つようになります。最終的に塗装後の仕上がりがより精密で引き締まった印象になるので、この一手間が仕上がりを左右する重要なポイントになってきます。さて、ここからはいよいよ塗装工程に入ります。今回は全てのパーツの下地を黒で統一し、重厚感のある仕上がりを目指していきます。そのためガイアの黒サフ、エボブラックを全体に塗装していきます。黒下地にすることで発色を抑えつつ落ち着いたトーンに仕上げることができるのがポイントです。特にゴールドやホワイトなどのカラーは黒を下地にすることで深みのある質感になるので、仕上がりがより引き締まった印象になります。今回グレー部分にはガイアのブルーグレーを塗装していきます。ブルーグレーは落ち着いた色合いながらもほんのり青みがかっているため、機体のメカニカルな印象を強調できるカラーです。黒下地の上から塗装することで深みが増し、より引き締まった仕上がりになるように調整していきます。このブルーグレーの色合いはガンプラのグレー部分にぴったりだと個人的に思っています。落ち着いたトーンでありながら程よい青みがメカニカルな印象を引き立ててくれるので、学びオタクのお気に入りカラーの一つでもあります。今回もこの絶妙な色合いを生かしながら細部の塗り分けをしっかりと仕上げていきます。次に赤い部分にクレオスのレッドを塗装していきます。赤の塗料には白の顔料が含まれていないため隠蔽力が弱く、下地の影響を受けやすいのが特徴です。そのため発色を良くしたい場合は下地に白サフもしくはピンクを吹いてからレッドを塗装するのがおすすめです。今回はあえて黒下地の上から直接レッドを塗装するとどうなるのか試してみました。やはり黒の影響を受けて深みのある暗めの赤になりましたね。今回は発色を生かしながら綺麗に仕上げるために厚く塗りすぎずしっかり乾燥させながら2度塗りを実施しました。これにより色ムラを防ぎながら落ち着いた赤に仕上がったと思います。兜のグリーン部分にはクレオスのメタルグリーンを使用して塗装していきます。メタリックカラーはムラになりやすいので薄く重ね塗りを繰り返し均一な仕上がりを目指します。ブルーのパーツは黒下地の上からクレオスのキャラクターブルーで塗装します。黒下地を使うことで色に深みが増し落ち着いたトーンのブルーに仕上がります。より鮮やかに発色させたい場合は薄く何度か重ね拭きするのがおすすめです。また明るいブルーにするには白サフの上から塗装しても良いかと思います。今回はあえて黒下地の上から塗装しました。次に光沢の赤いパーツには艶消しクリアを拭く前に墨入れを行います。使用するのはウェザリングカラーのマルチブラック。このカラーを使うことでシャープな陰影が生まれディテールが際立ちます。墨入れ後はしっかり乾燥させ余分な塗料を拭き取ってから艶消しクリアを吹きつけるとより引き締まった仕上がりになります。
残したい部分にはマスキングをしっかり施し、はみ出した部分はガイアのエボブラックで塗装します。エボブラックはサーフェイサーとしての機能も持ち、隠蔽力が高いためマスキング後の補正に最適です。ムラにならないよう薄く重ね拭きしながら塗装することで均一で美しい仕上がりになります。特にエッジ部分は塗料がたまりやすいので、軽く吹きつけるイメージで作業するとよりシャープな仕上がりになります。白いパーツは黒立ち上げ塗装を行います。使用するのはガイアのアルティメットホワイト。高い発色と隠蔽力を生かし、中心部分から徐々に吹きつけていきます。端の部分をあえて残すことで自然なグラデーションが生まれ、陰影の効いた立体的な仕上がりになります。塗料を一度に厚く吹かず薄く重ねながら調整すると美しい白の発色を引き出すことができます。最近白いパーツは黒立ち上げ塗装ばかりしている気がします。やはり単純な白一色よりも陰影がついて奥行きが出るので、ついついこの方法を選んでしまいますね。黒下地のおかげで発色も締まり、立体感が強調されるのが魅力です。マスキングを剥がし、塗り分けがうまくいっているかチェックしていきます。仕上がりを確認するとしっかりと境界が出ており、うまく塗り分けができたように感じます。細部まで綺麗に仕上がっていると達成感がありますね。もし細かいはみ出しがあれば軽くリタッチを加えて整えることでより完成度を高めることができます。肩のアーマーの印象的なシルバー部分はクレオスのスーパークロームシルバー2で塗装します。スーパークロームシルバー2は高い鏡面効果と発色の良さが特徴で、金属感をしっかりと表現できます。塗装時は下地をしっかり整え、薄く吹き重ねることで美しい輝きを引き出すことができます。最後の塗装工程です。ゴールド部分はクレオスのスーパーリッチゴールドで仕上げていきます。スーパーリッチゴールドは発色が良く、深みのある高級感のあるゴールド表現が可能です。ムラにならないように薄く重ね拭きしながら塗装することで美しい金属感を引き出すことができます。塗装が全て終わったので、いよいよマスキングを剥がしていきます。しっかりと塗り分けができているか仕上がりを確認するドキドキの瞬間ですね。マスキングを剥がす際は塗膜を傷つけないよう慎重に作業し、もし細かなはみ出しやにじみがあれば筆塗りでリタッチして整えていきます。完璧に塗り分けられていたら達成感もひとしおですね。ゴールド部分にはウェザリングカラーのステインブラウンで墨入れをしていきます。ステインブラウンはゴールドとの相性が良く、落ち着いた陰影をつけることでより重厚感のある仕上がりになります。墨入れはディテールの溝に流し込むように塗布し、余分な塗料は綿棒で拭き取ると自然な仕上がりになります。いよいよ最終組み立てに入ります。今回はメッキ剥がしやつま先の鋭角化、合わせ目消し、肉抜き穴埋め、モールドの彫り直しなどさまざまな工程を行ってきましたが、改めてレジェンド BB シリーズの造形の素晴らしさを実感しました。しっかり塗装するだけでも驚くほどかっこよく仕上がるのが魅力ですね。特にこの武者ビクトリーはガンダムの典型的な配色を持ち、ゴールドパーツも豊富なため塗装やモールドの彫り直しの練習に最適だと感じました。またプロポーションも非常によく、全塗装を施したものの光の翼や刀の頭身は成型色を生かして仕上げています。ということでレジェンド BB 武者ビクトリーの評価はこちら。レジェンド BB シリーズは SD ガンダムの中でも屈指の作りやすさとかっこよさを誇り、手軽に完成度の高いキットに仕上がるので非常におすすめです。さらに塗装の練習用キットとしても優秀で、しっかり作り込むことで格段にかっこよくなるため、初心者おすすめ度は星5つです。ちなみに武者ビクトリーは私の世代より少し下の世代に刺さる機体ですが、このキットを作ったことがきっかけで念願のビクトリー大将軍をなんとか入手することができました。いつかビクトリー大将軍もじっくり制作してみたいと思います。ここまでレジェンド BB 武者ビクトリーを制作してきましたが、いかがでしたでしょうか。私自身もスキル向上のためにこれからも試行錯誤しながら学び実践を重ねていきますので、その成長過程を見守っていただけたら嬉しいです。そして今後もプラモデル制作の技術を磨きながら
制作過程やノウハウを発信していきますので、ぜひチャンネル登録、高評価、ベルマーク通知の設定をよろしくお願いします。それではモデラーの皆様、良いプラモデルライフをお過ごしください。最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。